証のある方は取り次ぎ証をお入れください。通行券または ETC カードをお入れください。取り次ぎ証のある方は取り次ぎ証をお入れください。通行料金は620円です。現金またはカードでお支払いください。硬貨と紙幣でお支払いの場合は硬貨を先にお入れください。通行料金は620円です。現金またはありがとうございました。領収書が必要な方は領収書発行ボタンを押してください。